暖かくなってね、キャンプに行かれる方も多いんじゃなかろうかと。鉄鍋ローストビーフナッツバター醤油というメニューですね。ちょっと変わった味の簡単ローストビーフですね。ミックスナッツ、これをそのソースにしちゃおうっていう、肉汁とお醤油とナッツが混然一体となってユートピアですよ。皆さんこんにちは。今日のごちそうさまチャンネルは、本日4月29日でございますんですね。これからゴールデンウィークに入っていくわけでございますけれども、暖かくなってね、キャンプに行かれる方も多いんじゃなかろうかと。キャンプに行かなくてもアウトドアをする方多いんじゃないかなと思いましたので、鉄鍋ローストビーフナッツバター醤油というメニューをですね、ご紹介したいと思いますね。簡単ローストビーフですね。ローストビーフステーキってもいいかな。お肉を簡単に食べたい、ちょっとでも複雑な味で食べたいっていう方におすすめ。はい、早速やってみます。じゃあまず材料ですね。ローストビーフといえば牛もも肉、塩コショウ、ミックスナッツ。これキャンプ行ったらつまみに持っていくやつ絶対いるでしょ。誰かしら持ってるでしょ。でニンニク、バター、醤油、サラダ油ですね。お肉焼くってなると最近はもうあれですよね、シーズニングかけて焼く人が多いんじゃないですかね。だけどやっぱそれだとずっと食べてると飽きちゃうんですよね。なのでそんな時にもおすすめかな。はい、ちょっと変わった味のローストビーフでも材料は手近にあるぞっていうね。はい、じゃあまずナッツを袋入れますよ。これキャンプ場だったらね、その辺に木の棒とか薪とかありますから、袋に入れてもらってね。でこれニンニクも一緒にもう入れちゃおうかな、こうやってね。やっぱキャンプ場でみじん切りとか嫌ですよね。僕はしますけど。そしたらこれ今日はすりこぎですけど、キャンプ場の薪だと思って、できるだけ薪も丸いやつの方がいいですね。袋穴開いちゃうんでね。はい、叩かなくても最悪こうやって押せば割れるんで、はい、これの方がおすすめかもしれないですね、もしかしてね。でもニンニク入ってるんでね、ニンニクだけこうまず叩きですからね。こんな感じかな。でミックスナッツってピーナッツでしょ、アーモンド、カシューナッツ、もう一個丸いやつ、くるみも入ってるね。もう一個ジャイアントコーン。それはなんかそれもあるね。でもね、確かにジャイアントコーン入ってるのでもいいです別に。はい、マカダミアナッツか、マカダミアナッツですね、丸いやつねが入って、非常にいろんな香りのナッツが入ってるわけですよ、もともと。でこれをすでにしかもほとんどのものがローストしてある状態なので香りがあるわけですよね。でこれをそのソースにしちゃおうっていうそんなレシピですね。でもこれでだからソース完成ですみたいな感じですかね。これだからね、お子さんがいるご家庭であれば子供にこの作業やらせるとか、ちょっとやってっつって、でも絶対袋破くんじゃないよって、絶対破きますから。そしたらお肉に塩コショウまんべんなく。でこういう作業もね袋の中でやっちゃってもいいですけどね。でよく言えばちょっとこれでしばらく置きたいですね、本当はね。でもキャンプ場だったらすぐ食べちゃうかな、すぐ焼いちゃいますよね。僕は置くけど。僕は置くけどとか、ニンニクは僕は刻みますけどはどういう心理ですか。僕は人とは違うよっていう。いやすげえ嫌なやつじゃないですかそれ。いやそうじゃなくて、なんかこうキャンプ行ってもきっちり作る。そうですね、割としっかり作る方だと思いますよ。はい、だけどそんなにキッチンちゃんと設営しない方の方が多いじゃないですか。そういう意味でそれでもいいよ。まず油引きます。今日はちょっとね小型の鉄鍋ですね。完全に油が鍋の上に回るようにして、で熱々になったら一回中火ぐらいに落としてですね、お肉焼いていきますよ。で表面やっぱりねがっちり焼き目つけたいですね、がっちり。
ですね、はい、こういう焼き目を全面まずつけますね。で通常のローストビーフであればこの後にやっぱり全面焼き付けてから少し寝かせる時間っていうのがあるわけですね。アルミホイルで包むとかで、深めのスキレットなんかであればそのまま蓋しちゃう、僕は普段キャンプでそういうふうにするんですけど、それはせずにねすぐ食べちゃう。まずはね両面しっかりと焼き付ける。こんな感じかな。で全面焼き付けられたら切っちゃう。でローストビーフなんであんまり薄手に切りたくないですよね。切ってから焼いてもいいんですけど、そうすると焼けてる表面が多くなっちゃうんで、粉にしながら登場です。真ん中あっちへのバター入れます。バターの上にさっき砕いたナッツとニンニク、このバターでナッツをちょっとローストしていく感じ。ちょっとねニンニクとナッツから香りが出るまで、あんまり高温にするとバターなんで焦げやすいんですよ。ちょっとねシングルバーナーとかだと結構強いので、ナッティーです。香りがナッティーです。ちょっと焼いた面も裏返しつつ、そしたらナッツの香りとニンニクの香りをきちっと確認してからのお醤油、火止める。で上からナッツもかけて、こんな感じかな。お好みでネギとか乗せてもいいですよね。完成です。本当のキャンプであればみんなが食べるテーブルなりの上に鍋敷き引いてねドンって感じで出して、それを切り分けてあげるのがいいですね。おすすめの食べ方はこれを薄く切ってローストビーフっぽく食べたいので、僕のおすすめはこのぐらいの厚さですね。このぐらいを切って、何枚か切って全部切ってバーッと並べちゃってもいいし、食べるたびに切ってもいいですよね。その方が中の肉汁出なくていい。で下のタレにこうピタッとつけて、でナッツ乗せて、いただきます。うまい。ナッツのねロースト感がバッチリ効いてますね。で要はバター醤油ですからまずいわけないですね。そこから入り口は始まって噛んでると肉汁とお醤油とナッツが混然一体となってユートピアですよ。すごく時間かからない、アウトドア料理のご提案ということなんですけど、ちょっとずつ切り分けて一緒に行った、友達なりね家族なりに振る舞うっていう感じがやっぱりローストビーフってあるじゃないですか。そういうなんか時間を楽しむものですからね、アウトドア、キャンプは。その時間のために調理時間はちょっと短くてもいいんじゃないのっていう、そんな感じでございますかね。はい、ぜひやってみてくださいね。おすすめです。ごちそうさまでした。